30、40とかでコンビニの店員をずっと続けるって給料上がんないからきついですよね。コンビニの店員って18歳でもできることしかないんですよ。多分日本が不景気になって金のためなら正義を捨ててもいいっていうのが多数派になったっていうことな気がするんですよね。コンビニは自社製品や無印などが多く陳列されてつまらなく感じます。コンビニの将来どうなるでしょう。いや、そうなんですよね。僕あんまりコンビニ行かないので久しぶりに行ったら自社製品ばっかりなんですよね。コンビニがお菓子の列とかもプライベートブランドのあれファミマだったかな、なんかファミマの製品ばっかりになっちゃってて、いろんなお菓子とかいろんなものを見たくて最近どういうのが売ってるんだろうと思って入ったのにプライベートブランドだらけで、なんだこれ面白くねーっていうのになっちゃって、ローソンだったかなファミマだったかちょっと忘れちゃったんですけど、やっぱそういうのってちょっと違うよねって気がするんですよね。コンビニってその売れ筋のその時のみんなが欲しがるものがいっぱい並んでるから、パッと見で最近こういうお菓子あるんだとかこういうの売れてるんだっていうのが理解できるっていう、なんかまあ言葉は古いんですけど流行の発信地的なポジションもあったと思うんですよ。コンビニの商品を見ることで最近こういう価格帯でこういうものが売れてるんだみたいなのをパッと見早くできるみたいなところがあったのに、プライベートブランドが並んでるとこれ売れてるからここにあるわけじゃなくてお前らが売りたいからあるだけじゃん。なので実際それが本当に売れてて人気があるかっていうのがよくわかんないんですよ。なのでなんかあんまり僕は好きな感じじゃないですね。とはいえ売れてるから利益率高いし止められないと思うんでそうなんだろうなと思いますけど、はい。YouTube や Twitter で最近コンビニ弁当の底上げ問題が目に入ります。ひろゆきさんなりの見解を知りたいです。セブンイレブンのお弁当の底上げがひどいとか、サンドイッチの入り方が具が前面にだけあって後ろが全然ないよってやつなんですけど、昔まともな企業ってそういうことしなかったんですよ。企業としての倫理だったりとか、俺たちはいいものを作ってお客さんに喜んでもらってお金をもらうっていうことをやってるから、人が喜んでもらえないようなことをやってお金を取るのは良くないよねっていうふうに思ってたんですよ。でも今の時代ってみんな貧乏になっちゃったので、バカが騙されて金払うんだったらそれでいいんじゃねえの？だって騙されてる側が悪いんだもん。別に法に触れないしっていうのが割と大企業もやるようになっちゃってるし、でそれがもう社会的に悪いことだということにならなくなっちゃったんですよ。水素水っていう名前の水が割と日本でも大企業と言われてる飲料メーカーから出てたりするんですけど、ただの水なわけですよ。何かの科学的な証明がされたものでもないし、そもそも水素が水に入るのか問題とかいろいろあるんですけど、じゃあ仮に水に水素が入ってたとして、じゃあそれが人間の体内に入ることでどのような影響があるかっていうことは何の証明もされてないんですけど、なんか健康に良さそうみたいなふわっとしたイメージで売ってたりするんですよね。でそれを大企業が売ってるんですけど、でもそれに対して別に買う方がバカなんだからしょうがないじゃんっていうので何の問題もなかったりするんですよね。マイナスイオンとかもそうですけど、なんかマイナスイオンが出てくるクーラーとか、なんかマイナスイオンが出てくるドライヤーとかいろいろありますけどっていうのがあるので、多分日本が不景気になって金のためなら正義を捨ててもいいっていうのが多数派になったっていうことな気がするんですよね。コンビニなどの弁当のご飯にゆかりが振りかけてあったりわかめご飯になっているものもありますが、自分はゆかりもわかめも嫌いなのでその弁当が買えません。これって必要なんでしょうか？ゆかりやわかめが好きな人もいると思いますが、別にその人たちがそれがなくても買おうと思います。なくてもいいものでそれが原因で買わない人がいるならなくした方が売り上げが上がると思いませんか？ですね、白米をそのまま置いとくと黄ばんだりしたりとか、色が変色するんですよ。基本的にそもそも食べ物がコンビニのお弁当とか1日置いてあったりするんですけど、1日置いとくとその変色したりとか乾いたりとか、やっぱり見た目の変化が起こるんですよ。で生地真っ白だと黄色くなってる感っていうのが目立つんですけど、ただわかめとかゆかりとか黒いものが、あとごまとかそういうのが混じってるとご飯そのものが多少黄色みを帯びてるというのが分かりづらくなるんですよ。でそのカモフラージュのために混ぜ物を乗せるっていうのもあったりするので、純粋に味の問題ではなく、これなんかちょっと見た目の色変だからおかしくねって言われなくするっていう、そういうのだったりします。お肉って精肉屋さんで売ってるやつって大体発色用のなんとかカルシウムみたいなのがついてるんですよね。肉って本来置いとくとそんなに真っ赤じゃなくて茶色っぽい色になっちゃうんですよ。血が酸化して真っ赤というよりは黒ずんだ色になっちゃうんですけど、でもそうならないために発色剤っていうのに日本のスーパーとかって必ず混ぜてるんですよ。日本のスーパーとかでラップしてある肉とか見ると成分のところに発色剤とか書いてたりするんですけど、っていう感じで割となんか見た目が良い方が売れやすいっていうのがあるんですよね。本来肉って置いといたら黒ずんで変色するものだし、でその発色剤なんかついてる方が良くないよねと。で発色剤使わなくて黒ずんでようと真っ赤だろうと味は一緒なんですよ。本来日本の消費者が分かって
ってるのであれじゃあ別に発色剤なんかつけないで普通にちょっと黒ずんだ肉を美味しく食べればいいってなるんですけど、残念ながら日本の消費者って過半数がバカなんで、発色剤とか使って赤い方が美味しそうとか新鮮とかって勝手に誤解して発色剤にお金払って発色剤食べて喜んでるんですよね。なのでやっぱりそのご飯にゆかりとかわかめ混じってるって話でしたけどっていうのがあるので、見た目でごまかした方が売れるっていうのは消費者がそういう限りは変わんないんじゃないかなと思います。24歳コンビニ夜勤アルバイトです。コンビニでアルバイトをして6年目になります。やりたい仕事も特になくそのままコンビニ社員になろうと考えていますが、どう思いますか？良くないと思います。24歳とかで今だったら別に全然コンビニでもいいと思うんですけど、30、40とかでコンビニの店員をずっと続けるって給料上がんないからきついんですよね。コンビニの店員って18歳でもできることしかないんですよ。高校生とか大学生とか。40歳になって40歳の店員さんがやり取りをするのと大学生22歳がやり取りをするので、コンビニの売り上げ変わんないんですよ。40歳の店員さんがいるからじゃあ2倍物を買おうとか2倍お客さんが来るとかならないじゃないですか。なので年が取っても給料が上がらないので基本的にはかなりきつくなると思うんですよ。でその基本的には給料上がっていく仕事をして楽に稼ぐっていう方法に人生行った方が得だと思うので、なのでそうじゃないとするとなかなかきついんじゃないかなと思いますけども。コンビニ店長です。自分が店長をやってる店のオーナーになりたいものです。売上がいいので本部の偉い方が2人で会ってくれることになりました。オーナーが不正をしているのでそれをバラせば早いのですが、バラす以外にどんなことをお話しされるよいでしょうか。ひろゆきさんならどう自分をアピールしますか？自分がやってる店はオーナーが所有権を持ってるので、オーナーから買い取るしかないと思うんですよね。なので本部の方でオーナーから買い取るお金を出してもらえませんかっていう話をするのと、あとその不正をしてるのをバラすっていうのをやると、こういうやついるとやべえなってなっちゃうんですよね。不正ってバレなければ全然問題ないんですよ。要はそのフランチャイジーが例えば従業員の給料を払ってないとか残業代払わないとか超どうでもいいんですよ。コンビニ本社にしてみたら。コンビニ本社にしてみるとお金ガンガンくれてればそいつが違法行為してたとしてもそいつの問題なので、何かあったとしてもいやいや合法的な行為でやってくださいって言ってましたよ。なので違法行為したのはオーナーの責任なのでうちは関係ありませんってなるので、なのでその不正がどうこうというのはフランチャイズのローソンだったりファミリーマートだったりっていう上にとってみたらどうでもいいことなので、オーナーからいかに安く買い取るかっていう方向で頑張るしかないんじゃないかなと思います。ひろゆきさん、コンビニバイトの時は漫画読んでいたと以前お話しされていましたが、いらっしゃいませ、ありがとうございます。声出しはきちんとされていましたか？してましたよ。誰かが入ってきた時にいらっしゃいませっていうのって開くとなんか音が鳴るので、もう反射としていらっしゃいませっていうし、ありがとうございますは会計をした後なんですよ。なので会計をした後ありがとうございますっていうのはルーチンとして必ずやってたので、なんで両方とも言わないっていう方が難しいんじゃないかな、コンビニ店員として。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。